YouTube の皆さん、岡田博です。伊豆箱根鉄道寸津線の終着駅、修善寺駅に、ようやくたどり着きました。今ですね、この後12時40分に発車する国鉄特急踊り子が停車してるんですけど、これからですね、185系、最後の、お別れ記念レポートですね、やっていきたいと思います。185系、ついにですね、現役で引退することが決まりまして、もう間もなくですね、来月の2021年3月13日をもって、現役を、引退するとのことです。まあ、ここまで来たんですから、この185系のレポートですね、最後の力振り絞ってやっていきたいと思います。さあ185系ですね、今この関東地区で唯一最後まで生き残った国鉄特急電車なんですよね。いよいよですね、この伊豆急と寸津線からも間もなく去ろうとしているんですね。この185系がいなくなると本当に悲しくなるし寂しくなりますよね。俺の住んでる町を通っている両毛線、実は最近まで臨時の足利富士祭り号としてこの185系が両毛線に乗り入れることあったんですよね。まあ、両毛線を走る185系なんですけど、これ本当にもう一回見たかったなっていう、そういうショックはあるんですけど、残念ながら今年は昨年はコロナの影響でその185系臨時としての両毛線乗り入れの運用はありませんでした。これ両毛線内に乗り入れると足利富士祭り号としてこれ運行してたんですよね。ただついにですね、引退が決まったので、もう寸津線と伊豆急線からはこの風景はもう見られなくなりますね。で今ですね、なんとラブライブのラッピング電車とコラボで停車してるんですよね。できないかな。あー、これ柵がなければ撮影できたんだけどな。あー、いいな、ラブライブと185。うわー、これ貴重ですよね。これはやべえや。でこの185系、そうですよね、今踊り子しか運用がないんですよね。で特徴はこの2つのこれ二重の横に二重のこの前哨灯と、あとこの国鉄エンブレムのこのマークとこのヘッドマークが特徴なんですよね。もう間もなく東海道と寸津、伊豆箱根と伊豆急からはもう消滅で悲しくなりますよね。あとそうですよね、この修善寺で停車中のこの風景ももうすぐ貴重な動画になりますんで、これもまた貴重な動画にはなりますかね。でちなみに今日はちょっと風強くて大変だな今日。ああ、これが国鉄特急185系か。この185系って実はいろんなカラーリングが前あったんですよね。この今は旧国鉄踊り子所属しかないんですけど、最近まではリバイバル国鉄湘南色と、あとリバイバル157系特急色、あとは185エクスプレス色とか、あとリレー色もありましたよね、新幹線リレー号か。
そういう電車もあって、結構いろんな種類のカラーリングやったんですよね。6種類あったんだっけ、違ったかな。あーで、そしてラブライブ電車も停車中っすね。これはちょっと通れないかな。あーちょっとこれは撮影は難しいか、惜しいな。あーでもラブライブ電車と同時に止まってんのか。この風景も貴重な動画にはなりますね。あ、そうだ、185系の運転席見られるかな。ああこれが185系の運転席っすね。ああこれいかにもなんか運転したくなりますよね。ところで185系って引退後はこれどうなんすかね、解体したんですかね。でも解体ってこれはちょっとやだよな。やっぱり1両はどっかに残すべきだなと思うんですよね。運転台はこんな感じか。あーこの側面車体のコラボ、あうわーこれすげえな。うわーラブライブのハッピーパーティートレインと国鉄185、うわーこの側面車体のコラボ、あこれいいね。あーこの風景もいつかは貴重な動画も、あこの風景も貴重な動画になるのか。いやーアニメのラッピングと国鉄特急、いやーこれはたまらねえな。いやだから駿府線はいろんな電車が盛りだくさんなんですよね。あーそしてこの行き先幕、これも貴重な動画ですね。まあせめてこれだけはちょっと撮っておきたいなって個人的には思いますね。これも見られなくなると悲しくなるな。あとそうですよね、この185って吾妻線と上越線では水上草津、あと土岐、あと上越線じゃ土岐か、土岐として活躍したり、あとこれ薄い峠にも走ってたんですよね。これ薄い峠ではこれ EF63 にも連結されて峠越えしていたっていうのはなんか聞いたことあるんですよね。あとはそうですよね、踊り子とか、あとそう新特急ナスナあったっけ、 JR 宇都宮線だった、あとおはよう栃木っていう電車もあったんですよね。ただおはよう栃木は消滅しちゃったんですよね。あこれ撮影できるか、あ撮影できるんだ、あーすげー、うわこっから撮影すればよかったな。うわーこれラブライブ電車、うわここで撮影すればよかったな、惜しかった。あーこれホーム増設したんかな、これどうなんだろう。あーここでも撮れるんじゃ嬉しい、やった。あーでもそうですよね、せめてこれだけはやっぱり映しておきたいですよね。うわ惜しかったな。でもそうですよね、駿府線からはもうこの電車だって見られなくなるし、レポートとしてはこれが最後かな。でもこれこの185をレポートしたんだったら次はさ、あの猫族鉄道さんの聖地で、あとクイズ99人の壁の聖地となった東大宮にも行きたいですよね。あ富士山も見える、おすげえ、うわすげえ、あーでもちょっと惜しいか、からじゃダメか。うわすげえ富士山も見える、あすげえ、あーでも185系と富士山ちょっとこれ難しいか。あーでもこういうのもいいね。あーでもこれもいつかは貴重な動画にはなりますよね。あー惜しかったな、ラブライブ電車ここで185系とコラボすらよかったな。うわ惜しかったな、参ったな。ここならばダブルコラボできたよね、ショックだな、気づかなかったよ。まあいいや、でもせめてねこれだけはもう本当にじっくり映さないとあれですよね。もう間もなく
東海道、伊豆急、あと伊豆箱根、この寸図線からも間もなく撤退消滅なんで、まあこれだけはもっと映したいですよね。あとそうですよね、俺この185系でもう一つおすすめなのは、猫族鉄道さんの動画に忙しすぎる東大宮操車場での185系の入れ替えですかね。あの動画俺すごい一押しで、あれおすすめしたいなと思うんですよね。俺だったらやっぱりこうやって声で実況レポートですね、やっていきたいですよね。とりあえずこれにしよっかな、サムネイルな。今こっちでもいいか。あー、こういうサムネイルもいいか。あー、これにしよっかな。あとそうだ、指定席の行き先マークか、これも取っとかないとあれだな。あー、これも貴重な動画になるな。でちなみに寸図線直通の踊り子って実は5両編成なんですよね。これがデッキか。あとは車内を探索してから終わりにするか。もうこれだけはやんないとな。あ、くず物入れもあるんだ。あ、これが扉か。あ、洗面台も完備されていて、あ、洋式トイレか、すげえ。一応車内はこんな感じか。あとは手短に行こう。やばい、15分までに終わりにしないと。一応車内はこんな風かなってんのか。まあでも2019年に俺185系乗っておいたんだよな。とりあえずは来てよかったけどさ。さて、あとは森を。はい。はあ、でもそうですよね、このラブライブのラッピングとこの185系、これも貴重な動画であるな。いいよいいよ。とりあえずね、ここまではレポートしたんだから、うん、あとは最後のお別れの言葉も言っとかないとな。あとは東大宮もまた行きてえよな、これレポートしたら。ああ、なんとかこういうコラボもいいね。よし。はい。それではですね、これでですね、これでですね、寸図線シリーズ第2期185系お別れレポートはですね、これで終了したいと思います。これで185系の最後のお別れレポート終了とともに、寸図線シリーズ第2期はこれで終了になります。そして最後になんですけど、国鉄特急185系、今まで、40年間お疲れ様でした。いや、本当に長い間昭和に生まれて、平成令和を駆け抜け、最後まで本当によく頑張ったってことを、感謝していますので、本当に今までお疲れ様でした。40年間ありがとう、お疲れ様でした。そして185系、さようなら、ありがとう。それでは185系お別れレポートを終了するとともに、寸図線シリーズ第2期これで終わりたいと思います。それでは
185系、40年間ありがとう。そしてさよなら、ありがとう。